厳選ニュース、海外の反応、国内の声をお届けします。無印良品。無印良品は赤印終了品、ユニクロは真っ黒。クイクル問題を否定した良品計画の声明を中国政府が露骨に利用する、最悪の事態が進行中。無印良品は新規面の使用を継続する。人民網日本ツイート。無印良品を展開する良品計画の責任者が、当社調査で新規に人権侵害はなかった、新規面の使用を継続すると表明したことに関して、中国商務部は個別の国がいわゆる人権を名目に、実際には保護主義や覇権主義を行うことは国際経済貿易秩序をひどく損なうものだと指摘。人民網は中国共産党中央委員会の機関紙人民日報で知られる中華人民共和国のメディア人民日報社が1997年1月1日に開設したニュースを主体とするネット情報交流プラットフォームである。以上ネットの情報。以下、日本国内ネットの声。この声明、中国のパクリ無印良品じゃなくて日本のあの無印良品。2018年中国で無印良品を展開する企業が日本の無印良品を商標権侵害で訴え勝訴してる。これはパクリの方なのか日本企業の方なのかと思ったが、良品計画だから日本の方だな。まさか良品計画は中国とアフリカだけで商売できればいいや程度の認識なんだろうか。無印良品はすごい調査力を持ってるんだな。 BBC でやたら見る民族商化されたんですって。おばさんたち全員フェイクだって。無印が認定したのか、アメリカやイギリスの政府機関の調査発表よりも無印良品の調査の方が正しいとか、まあ普通に考えてないだろ。国際社会がクイックルの人権調査できないのに、なんで無印はやすやすと調査できるんでしょうね。無印良品から麺商品なくしたら廃業だから言わざるを得ないからね。中国当局からこう言えと指示され、その通り言ってるんだろう。独裁国のプロパガンダに利用される間抜けな経営者、まあ中国を金儲けに利用してるんだから向こうにも利用されるわな。たかが一企業の見解に一喜一憂する共産党機関紙。無印の影響力そんなにあるんか。一企業の言葉の方が信用あるって思われてる時点で中国ダメだろ。一企業がそんなことを宣言しないといけない状況がもう来ているんだな。確か正し書きがあったよな。担当者が確認した限りとか、今回の調査においてはとか、そりゃ中国政府が案内する調査では人権侵害はないだろうよ。自社製品の麺を栽培する農場などは第三者機関が毎年監査を継続しており、今年4月の監査でも重大な違反はなかった。我々は自信を持って新規クイクル自治区で栽培された麺を使用する。良品計画の松崎悟社長は決算会見で断言している。無印は人権侵害企業認定、これで確定だな。アチス協力者と同じ扱いになりそうやな。海外に進出してる企業は世界の金融を牛耳るアメリカに制裁食らったら終わりなのにな。まあそもそも人権侵害の証拠が何一つないからね。ソースはアメリカがそう言ってるだけだし、そもそもオーストラリアの情報機関だよ。
それと同時に世界中で、クイグル人の故郷の家族が、行方不明状態になった。そして中国政府は、再教育センターの存在を、否定してない。クイグルの件は、10年か15年前ぐらいから、言われてたし、最近ようやく、表に浮かんできたけど、あそこで商売してたのに、知らなかったジャスマンだろ。国民の知る権利を守るため、北海道新聞の記者は、ウイグルに取材に行くべきですね。全員行けば一人ぐらいは、帰ってこれるでしょう。全員無事、帰ってくるよ。わかってるな、で、中国からレポート渡されて、現地では、接待漬けで、キリッと帰ってくるよ。無印良品は、中国共産党に、ついていくのか？本当に大丈夫かな？今まで中国様に、散々儲けさせてもらったからな。これからもついていくんだろうが、いつまで続くか見ものだな。今時 SDGs に鈍い企業なんか、終わりだわ。無印良品は、自分には、国際、人権感覚がある。とか思っている。意識が高い系が好むメーカーで、それが中国贔屓に結びつく。今のリベラルなんだろうな。意識高い系リベラルって、草や獣の生き死にには、意識高いのに、人の生き死には意識低いね。意識高い系は偽善者だね。中国に、生活基盤を持っていくと、最低限の正義すら、発揮できなくなる。無印良品を運営する良品計画は2日9月1日付で堂前則夫専務が社長に昇格すると発表した。松崎悟現社長は代表権のない副会長となる。堂前新社長は1969年1月25日生まれの52歳。2019年に良品計画に入社する前は、ファーストリテイリングに勤め、柳井会長兼社長の右腕的存在として知られていた。無印とユニクロ、同じ穴の無地な。ユニクロと共に、二度と買わない企業に、リストアップした。自分さえ良ければ、他人がどうなろうが、どうでもいいを実践する。人の命なんて、虫けらのように、使い捨てする企業が、無印とユニクロ。無印とユニクロは、創業以来、評価が上がったり下がったり、安定しない印象だったが、中国共産党共産企業として、やっと評価が定まった感じか。ブランド名、変更します。無印良品、赤印終了品。ユニクロ、真っ黒。無印の創業者は、西武グループのボンで、若い頃はバリバリの、共産党員だった、堤誠二。辻井隆のペンネームで、作家もやってて、マスコミ九条の会の呼びかけ人。九条があるから、日本の経済は、成り立っているとか言ってる人。今の無印の社長は、ずっと中国担当してきた人。創業者が、共産党員、次の社長は、ユニクロ出身。無印は世界市場を捨てても、中国を選ぶと思う。中国はアーティスと同じ。習近平と中国共産党は、21世紀のヒッターとアーティスになる。アーティス、残党は、今でも世界中で駆られて、裁判起こされてる。中国に協力した個人、団体も、将来的に時効なしの刑事罰対象になる可能性が高い。自称中国被害者の中国人が大量に湧いて、ゆすりたかりが長期間にわたって続くと思う。韓国人によく似た中国人、お前は中国に協力しただろ、賠償金を払えみたいな感じ。無印は中国が倒れた後に罪に問われたり、多額の賠償金を取り立てられるかもしれんな。無印なのに、人権を軽視する企業との烙印が押されました。
上層部があれなのか、弱みを握られているのか。どちらにせよ従業員も被害者になる。日本にいる。いつもの人権側がだんまり。つまりそういうこと。人権団体や市民団体、メディア、マスコミがなぜかだんまり。不思議だね。結局グルなんだろうね。こいつら中国の金で買われてへのサイトに加担する連中なんだよ。これ無印積んだな。否定しないから消費者に愛想つかされ、否定すると中国にやられる。中途半端に中国におもねるからこんなことになる。日本と日本人に対しては鷹をくくってるのかね。そんな感情的な行動は起こさないと。しかし静かな感情と嫌悪は地味に怖いと思うけどな。海外では抗議で触れ回られて攻撃対象かな。中国共産党独裁政治、無条件共産商品、無印良品、ユニクロ。以上、日本国内ネットの声。最後までご視聴ありがとうございました。次の動画もぜひご覧ください。画面左はこのチャンネルでご覧いただきたい動画です。クリックしていただくとご覧いただけます。画面右はこのチャンネルの最新動画です。もしご視聴がまだでしたらぜひご覧ください。